小玉杉の中に入って川をいただきます。下は緩いです。の滝に流れてくださいという流玉です。流玉。こちらが境内の中にあるなぜフクロウです。なでてみます。こちらが東の滝、龍神の滝です。吊り橋を渡って、高見川でこれが夢橋になります。階段を降りるともうすぐ龍神の滝です。このように綺麗な清流です。そしてこちらが東の滝、龍神の滝です。それでは書いてあったように球磨川に3回火を飛んで、投げ込んでみたいと思います。それでは行きます。願いが叶いますように。こちらが仁宇川上神社本殿です。小玉杉の中に入って川をいただきます。下は緩いです。パンをいただきました。小玉杉です。こちらが高見川の清流です。水は本当に透き通っていてとても綺麗です。そして上から紅葉のライトアップが始まります。